はい、それではテック復習講義やっていきましょう。今回はまあ有料級というか非常に役立つものが多いかなと思いますね。文法的なまあ語法から話をいろいろしていこうかなと思います。はい、今回ですね、まず Have experience ing っていう形ですね。これがやっぱり知らないっていうかできない人多いですね。英作文とかですごく使えるんですけど、まあここに in を入れることできるんですけど、この in が取れてそのまま名詞の後ろに動名詞が来るっていう特殊な形ですね。まあいわゆる Have difficulty ingHave trouble ing Have a hard time ing とかっていうのと似ているやつですね。その difficulty とかの後ろにももともと in があったんですけど、 difficulty in ing だったらその in が取れたやつですね。あとは spend 時間お金 in ing で、それもまた in 取れて spend 時間 ing っていう特殊な形ですね。それが問われてました。で、次からはいわゆるこのですね、就職系ですね。これがこんなに問われたのでちょっとびっくりしたなと思ったんですけど、最初がパフォーマンスラボとか名詞足す名詞ですね。で、アクセスコードもそうじゃないですかね。アクセスコードって言ってもこれ名詞足す名詞ですよね。形容詞じゃないやつなんですよ。だからこのポイントが非常にたくさん出たなという感じですね。はい、まあこの性能でしたね。確かパソコンかなんかで性能が良くなかったら返品しましょうみたいな文脈だったと思いますね。で、これもかなり、厄介なもので、入れるのはこっち側でしたけど、アクセスコードっていうのもこれがアクセスって have access to 何々っていう形があるので、 to code っていうのがあったんですよ、選択肢に。なんで、あ、こんなとこ引っ掛けようとしてるんだなっていうので、ちょっとびっくりした問題でしたね。で、まあ上は語彙問題、こっちは語形形の問題ですね、だったんですけど、そういうのが出たりしてました。で、あとはこの形容詞が名詞を修飾するっていうパターンですね。ここもやっぱいろんなのが出るって言って、まあこのまさに復習講義じゃないかな、わかんないですけど、まあ単語の方の品質英単語の解説のところで言ったかもしれないですけど、最近はいわゆるこういうですね、形容詞名詞って後ろにあったら副詞を入れるっていうのがまあお決まりだったのに、最近は形容詞も出てくるよって言ったやつです。はい、extensive なんとか research で、この extensively にして幅広くっていう副詞にして形容詞にかけると意味が通んないんですよ。なんでこの形容詞を飛び越えて extensive researchであるっていうですね、このパターンが最近はよく出ます。なんかもう、あ、形容詞名詞来てる、あ、だからここには副詞が入るはずって言って引っ掛けるっていうのがよく出てます。はい、で、さらにはこの就職後の形を選ぶやつですね、こういうのも出てましたね。はい、これ重要なパターン、これ語彙だったかな。で、これ語形でしたね。Flavored Coffee っていうので、Flavored Coffee って日本語だとフレーバーコーヒーじゃないですか。ね。僕あんまコーヒー飲まないとわかんないですけど、あ、フレーバーとか風味的なものをつけられたコーヒーっていうんです。で、そういう風に他動詞は ED にするって覚えてる人がすごく多いので、なので、Surrounded にしちゃう人がかなり多いんですね、こういうのね。Surrounding なんですよ。ね。これ、その周りをで囲っている、タウンが周りで何かの周りをこう囲んでいるわけですね。という風にこうやって他動詞だからといって ED に必ずなるとは限らないっていうのが、これも説明してましたね、すでにね。っていうので、また出てきました。で、こういう風に形容詞的なものが名詞を修飾するときですねには、手術の関係が必ず成り立つわけですよ。そのリサーチが幅広いわけですね。だからコーヒーが味付けられてるんですよ。で、街が周りにあるわけですね。こういう手術の関係が成り立たない場合は、名詞足す名詞っていうのが出てくるわけですね。レベルがパフォーマンスしているではないですね。コードがアクセスしているではないですね。なんで、これはまあアクセスするためのコードっていう意味ですし、そのパフォーマンスのレベルっていう意味ですから、はい、実は名詞足す名詞、形容詞足す名詞ってこういう違いがあったりしますね。はい、ぜひとも今回のね、これとってもいい内容ですので、参考にしていただければと思います。はい、それではトイック復習講座やっていきましょう。今回盛りだくさんですね。まず最初が非常に話題になったんですね。まあ、faulted both A and B で、as neither っていう風に出てきたやつ。いわゆるこの as 接の塊で、ここに接続詞があって、で、主語入れて、三人称単数で S がついてたんですよね。ここの動詞にね。はい、っていう形でした。だ非常に難しかったですね。これは接続詞的な役割をするやつもいたし、前置詞句ですね。まあ副詞の役割をするやつですね。もういて、一体この文構造どうなってんだっていうね。そう、動詞がで、ね、またここに過去分詞とかいてね、確か。なんか動詞にも見えるキャラだった。
ったんですよ。そのせいで、これ動詞がここ並んでんのかな3つとかっていう風に思った人とかもいたんじゃないかなと思いますね。構造が本当に難しかった。で、フォーと非難するなんで、これとこれについて非難してたんですよ。これとこれを非難してた。なぜならこの A も B もこの機能がないだったかな、なんかそんな感じでした。なんかとにかくデジタルの機器の話だったんですよね。で、これとこれが良くないって言ってた。なぜならこのね、両方ともこれができないからだみたいな文脈で確か出てたと思いますね。はい、非常に難しかった。フォート、これがだからそもそも動詞だって分かんなきゃいけないとか、ここにある過去分詞的なやつ、あれを動詞だと思っちゃいけないとか、非常に難しかったと思いますね。はい、続いて、これが、この、まあ、動画ではすでに話しているこういう風にかかるキャラクター、まあコロケーションと言われるやつですけど、コロケーションで他のやつも OK、 これレイテストって確かあったんだけど、レイテストだったら The Latest Updates じゃなきゃいけないのでダメとかね、最新のアップデートっていうので、漢字がついてないんだからメニューね、を選びましょうっていうね、ザがないんだからっていう問題だったし、Different Predictions、ね、Different なんてめちゃめちゃ難しい、これ Different 言えよって思うんですけど、 Different なんていうのも、まあ、違ったこの予測っていうのが出てたんですけど、これも入るアーリーだから、アーリアが確かいたんだよね。アーリアプレディクションズっていうのも言えるんだけど、過去の話じゃなくて未来の話だったんで、確かね。だからコロケーションでこいつは言える、こいつは言えるってあるけれども、文法的な理由でメニーじゃなきゃダメ、意味的な理由でディフェレンじゃなきゃダメみたいな問題が出ていました。だから非常に難しい、コロケーション的に考えたら他も言えるんだけど、でも文法上こっち、意味上こっちっていう問題が出てたし、The exact same とかっていうのも非常に難しかったよね。The exact same 何々、ここが空欄だったんですけど、これ the の前だったら exactly ですね、副詞ですね、 exactly the same 何々っていうんですけど、ここの位置に形容詞入れるっていうのはね、なかなかすごいなと思った。これ語彙問題だったと思うんですけど、はあ、こんなん出すんだなっていうのでちょっと驚いたとか、あとはソーシャライズがパート1で出てきたんだよね、これね。で、ソーシャライズ社会化とかっていう風に覚えちゃダメで、きちんと人と人とが交わるのがこのソーシャライズ。社交の交ですね。そう、社会じゃなくて社交なんですよ。で、そういう意味で覚えることが大事ですね。だから普通にご飯食べてるだけだよね。レストランの屋外の部分かな。で、ご飯食べてるだけで People are socializing って確か言ってたと思うんですよね。っていう感じで出てきます。はい。で、 SOC っていうのは何かを結びつける、社会っていうのは人と人、個人と個人が結びついてできるのが社会であると。はい。で、ソーシャル、社会のとかって言われますけど、人と人とが結びつく、アソシエイトね、結びつけるっていうじゃないですかね、っていう形で、出てきたりしますので、ぜひともこれらね、知っておいてください。はい、という感じでした。今回は結構濃い内容になりました。Thank you.